あ、そっち行くんだ。僕左に行きたいんだけどな。ここら辺にいっぱい落ちてんのかな、骨って。あら、さっき通れなかったところじゃん。じゃあ一応来たところは全部来た。だね。行けるところは全部行った。進みましょうか。あ、いるんかよ、お前。なんなんだよ、本当に。あの変質者。石ゲット。犬、いる。こっち？多分、通せん坊になってる。こっちも通せん坊に。あ、なってて、なんか、なってた。おもちゃのブロック。小さなブロックのおもちゃ。他のブロックをつなげると、いろんなものを作れる。一人で遊ぶのにうってつけ。踏むと痛い。だよね。めちゃくちゃ痛いんだよね、これ。小さい位置に、小さいからさ、一箇所に集中的に痛みを与えてくるからめちゃくちゃ痛いの。10円？ 10 円だ。優しい。セーブが完了。行くぞ、夜を。え？行き止まりか？あ、ここか。自販機じゃねえや 自販機もだけど、コンビニの前。正規ルートはこっちっぽい。あの犬は何だろうね。毎晩犬の死体が見つかる。だから、人が殺していたのかな？それとも。え、ビンゴカード。ビンゴにならなかったのかも。ああ、ビンゴにならなくてやめちゃったか。あ、行き止まりや。あら、レジギガス、癒し、あ、癒しエリア。動物園かな？動物園だな、そういや、ここな。犬にネズミに、猫に、カラスに、珍しい生き物は全くいないけど、レジギガス見れたからよしとしてる。行き止まってんね。犬？ああ、やっぱり生きてない、この子たちも。子供たちは何かおかしい。早くおの思い出のあの場所へ行かないと。くの字で曲がっている。いや、さっき、いびつな骨とは言ったけど、もともと曲がってる形の骨があるのかもしんない。あんまり骨には詳しくないけれど。くの字だってありそうっちゃありそう。でも硬い部位なのに曲げる必要ってないかな。あ、欲しがってるからあげてるけど、実はワンちゃん強化しちゃったみたいな感じなのかな。さっきのメモ紙、かじられてたメモ紙ってどこだ？メモ食べたそうだったから食べさせようかなって思ったんだけど。あ、スライムあるじゃん。7色ボールペンもあるぞ。ダメか。じゃああげるしかないね。それとも、あ、あげちゃった。別のものじゃないとダメなのか。ほれ、くの字の骨だよ。人生でもう二度と言うことのないんだよ、あろうセリフ。頭3つになったりしない？うわあ、お化け化しちゃってる。
さっきこっち行ったっけか。行ったよね。さっきレジキガスいたって言ってたっけか。マップ的には？もうほとんど行っちゃったのかな。じゃあ今度はワンちゃんから逃げるってことになるのかな。次はお前の骨をよこせって。さっきセーブしたから OK だ。あら、こんなところに何かが落ちてるやん。鍵。あ、フェンスに使える？さっきのシリウスブロック？ああ何今の？ケムクジャラ。ワンちゃんたちがたくさん犠牲になったって言ってたのは、あのお化けでの仕業？来たぞ。行くぞ。どこに行った？あれ？こっちでやってるのか。なんかここ行けるんだけど。あ、アイテムが落ちてるだけか。毛だらけの新聞。どこかの家の庭で犬の歯型のついた死体。ああ、なるほど。殺菌機がいて、その殺菌機が犬を殺しまくったから、その殺菌機が犬に殺されたのか。で、殺したはずの犬が殺菌機を襲ってきたってことか。が、さっきの煙じゃら？ここはどこ？あ、知ってる場所。あ、うん。知らない場所だけど知ってる場所。さっき思い出した場所だよね。じゃあ、ボス戦だわ。この先でなんかある。あ、そうだ、何かを見たんだよね、ゆず。うわ、なんだこれ。早く。もうちょい近く。喋るな。僕がやった？あ、犬の死体がある。ま、これ、人の味を覚えた犬？まさか。なんで落書きがあるんだろう。次はお前の番だ。そんなことがなかった。骨があるね。この建物の中、建物の中入れんのかな。口に何か入ってる。うわ、犬を信じるな。やっちゃったよ。もう手遅れだよ。早く逃げなきゃ。ゾンビ犬、光は効かない。よし、行こう、帰ろう。
何が効くんだろう。あ、こっちも通れない。お金の力を信じるか。いや、犬にお金は効かねえ。うわ、本体。このお化けはワンちゃんだったんだ。ワンちゃんのために祈ろう。え、目を閉じて祈る。なるほど。そうか、目を閉じるって、そうだよね。祈ることもできるもんね。商店街の入り口まで戻らなきゃ。あ、セーブさせて。うわ、誘い込まれシリウスた。ブラックだけは信じていい気犬がするのんだ信が、じるなって言われどう思たいのます？に。って聞かれてもね、あと、え、誰わもかん答ない。えなんられかないいよ。る。びっ後ろにくいりる。さー。本当にあのなんデだ。カめのお化けだけなのか。デ犬カめ以のお化外けじのゃ魅無理力でしか。か。ワンちゃ頑んいっ張れ、ぱい頑飛んで張れ。るよ、これ。誰頑も回張れ、ってこ頑ない。張れ、いける、いける。諦めるな、そこで。耳をネ閉ズじミまもす出てわ。くるかと思ったけど、ネズミは出てこなかったわ。私の勝ち。なんで負けたか、明日までに考えておいてください。僕に明日はないんですけど。